どうもこんにちは、アイヤキッチです。とさあ今日はね、これ行ってくるわ。 6.4 でプチスライダーク S ジェネラル牛めゲルニックのねプチカードが出たんですよ。ちょっと今更そんなもん何行くんですかってね思うよね。ね思うよね。はい、それがね、まあ初心者さんね、正直こんだけコインボスあって何プチって思う方中にはいるよね。うん、まあ現に最近ね、ちょっと僕のリアルの後輩がドラゴンクエスト10始めてまだ1ヶ月経ったかな。はい、このメンマくんね、メンマくんがね、ちょっとプチカードどういう意味があるんですかって言ってね、やっぱり初心者さんわかんないよね。まあちょっとね、それをね今日は説明しながら、この4つのプチカードをね、はい、ちょっと倒していきたいと思います。そもそもこの普通のコインとね、じゃあこのプチ何が違うんですかって話なんですけど、まあまずね、ステータスが違います。そしてその受けるダメージもちょっとダメージ減ってるので、プチの方がかなり倒しやすくなっております。まあ、とにかく弱いです。弱いんですが、まあやっぱりね、弱い方がいいじゃんと思うよね。報酬が違うんですよ。報酬が。うん。はい、これね、ドン。まあ普通のコインボス、ゲルニック行くと、地方の首飾り、もしくは破片、そしてたまにね、常連禁止が入ってる感じなんですけど、はい、プチ行くと、はい、ドン。ね、1個追加されてるよね。魔法の聖水。うん。このプチゲルニックね。いやいやいや、プチカードって魔法の聖水ねえんじゃなかったっけって思ったんだけど、最新のプチカードはね、魔法の聖水含まれてるみたいね。しかも確率的に結構出やすい魔法の聖水。はい、ここでね、以前のね、まあ、プチ見てみると、はい、ドン、魔法の聖水消えてるよね。まあ古いコインボスのプチカードは魔法の聖水がどうやら消えてるみたいで、 6.4 で追加されたこのゲルニック、さらにはジェネラル、エスキラ、まあ、こういったものはどうやら魔法の聖水があるみたい。結構な確率で落とす魔法の聖水。じゃあプチカードより通常カード行った方がいいじゃないって思うよね。うん、思うよね。もうその通り、まさにその通り。はい、特に、まあ、こうやってね、強いサポートもしくは、まあ、チーム入ってる方、まあ、サポートをね、高い高レベルのサポートを雇える方は、波に、まあ波っていうか、まあ普通のね、コインボスに行った方が、まあ楽に別に討伐できるしね、自キャラが今弱くてもね、これぐらいのレベルのボスだったら、まあ強い高サポートを雇える方は、普通の波のボス行った方がいいです。うん。はい、これもね、将軍の指輪破片1個ですけど、プチだったら魔法の聖水だったかもしれない。ただしですよ、そんなね、恵まれた環境でやってる方、まあこうやってね、サポート雇える方ね、いるとは思うんですけど、チームも属してない、フレンドも全くいない、高レベル帯のサポート雇えないんですよっていう方はね、やっぱりね、普通のね、コインボス、まあスライムジェネラルだとか、まだまだね、その高レベルのサポート雇えない人はね、強いと思うので、まあそういった方はね、プチカードにしてね、倒した方がいいと思います。うん、まあ、魔法の聖水ちょっとこの4種は入っちゃうけどね、まあ全滅するよりは、まあもしかしたら破片現物が出るね、プチカードにした方がいいとは思います。ともう一つ、これが一番ね、あの重要だと思います。これ戦歴ね。うん、なんとプチカード乗っちゃうんですよ。はい、プチカードね、まあ多分この辺に乗るんだろうね、今ちょっとハテナハテナだと思うんだけど、このプチカードは戦歴に乗るので、まあアクサが完成してるよっていう方でも、この戦歴を乗せるために行く人はいると思います。相変わらずあれだよね、悲壮感漂う背中だよね。昔高吉がね、あの元カノにね、誕生日プレゼントでヴィトンの財布をもらったんですが、その次の日にね、落としてしまったっていうね、はい、経歴があります。
そんなね、落とした瞬間の高吉の背中みたいだよね。マジで悲壮感漂ってた。まあその後にね、家に帰ってこの財布を落としたことがバレてね、めちゃくちゃ怒られて、二度と誕生日プレゼントをあんたにあげないってね、言われた時の、さらにね、その背中の悲壮感がね、だいぶ漂ってましたね。似てる。はい。なんちゅうこと言いますねんって。さあ、では早速ね、プチカード4種、倒していきたいと思います。さあ、まずは、プチスライダーク。さあ、どんな感じになってんでしょうね。まあ、ちょっとね、高レベル帯のサポーだから、あっという間に、ね、倒しちゃうんだろうけど、うわ、やっぱり相変わらず呪いはあるのね。呪いはあって、シャインソードちょっと食らってみようかな。え、ダメージゼロ。ちょっと待って、ダメージゼロだね。早吉290のダメージ食らったんだ。かなり攻撃力下がってるね。さあ、サンダーブレードはソードリッパーもどんな感じなんだろう。避けないんですけど。ちょ、どんだけ威力下がってん。嘘でしょ、ちょ、僕はやれるから、あらまあ。まあでもあれだよ、レベル帯低い人、この海賊ね、レベル89はね、ちゃんと食らうんだよね、ダメージ。ちゃんとね、レベル帯低い人はね、あれだよね、避けようね、ちゃんと。さあ、EX モードしっかりあるんですが、凍てつく波動で消えていく。さあ、連続ドラマドン。あ、一応連続ドラマドンやってくるんだ。あ、連続ドラマドンの方が強いじゃん。プチスライダーク討伐。1分2秒なんだね。これって普通の波行った方が良くねえか。さあ、中身は、はい、魔法の聖水ね。そう、これ魔法の聖水確率高いんだよ本当に。さあ、続いてプチ S ジェネラルとなっております。さあさあ、まあ相変わらず、まあ魔剣士だからね、特にね、防御力も高いからダメージは与えられないでしょう。仲間呼んでくるのかな。さあ、ジェネラルプレス、これもミス。うーわ、161、僕だけ食らってる。旅芸人もダメージ食らわなかったよね今。やっぱり全体的にダメージ弱体化されてるんだね。さあ、中身を前呼びをやって、あ、変わんないね。これもスライム、ベオマズン、キングスライム、クイーンスライムとちゃんと3種呼ぶんだね。なるほどね。さあ、ジェネラルブレイクやろうとしたんだけど、はい、その前に撃沈。お、いいじゃない、将軍指輪の破片。さあ、続いてプチ牛名将軍となっております。さあ、この猫ちゃんは何が変わったんでしょう。吹っ飛ぶのかな。あ、吹っ飛ぶね。あ、でもダメージ食らってる。あ、なかなか牛名は強いね、プチでも。ちょっとこれ砲台出そうかな、一応念のために砲台。よいしょ。さあ、ちょっとね、あやきし集中砲撃を忘れましたので、砲撃ロックオンでちょっとやっていきたいと思います。さあ、ここで本編ならギガブレイクだとかやってくるよね。ギガブレイクだとかサミダレ斬りも大丈夫、多少食らうね、2とか5。さあ、無心攻撃、はい、ドン、アウ。おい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 、めちゃめちゃ渦中にいたけど、それ貫いて僕に来るよこれ。びっくりするわ。あ、でもプチギニューはちょっと強いね。あんだけ魔剣士の攻防を受けて全然死ななかったもんね。なかなか強いね、プチギメ。さあ、中身は、はい、忠義の勲章の破片。さあ、続いてプチゲルニック将軍となっております。こいつのいやらしいところはあれだよね、封印と幻惑をやってきたところなんですが、さあ、神速メラガイア、まあそこそこのダメージは出ます。104、まあそれでも89レベルの海賊で104、装備も何もしてないのに104だったね。あ、ちょっとやってきてほしかったな。仲間は呼ぶ。あ、あとそうだ、テンペストがあるんだ。テンペストね、プチゲルニック、夢とかゲルニックらへんになるとやっぱりちょっと多少体力が上がってんだね。まだまだ、お、これやっと黄色くなった。さあ、ちょっとダメージ食らってみよう。あ、一応9、食らうね。さあ、今日がそがれました。あ、でも簡単と。
さあ中身は飾りの破片、あれ結構出たな。はい、ということで今日は今更ながら 6.4 に追加されたプチ種類のボスを行ってみたっていう動画でした。まあプチカードに行くメリットとしては、まあ、高レベル帯のサポートを雇えない、まあ人たちだね、まあそういう人たちが、まあ、倒しやすくなってるよっていうね、はい、ボスとなっております。はい、なので普段ねゲルニック、ギュメイだとか、まあジェネラルスライダークなかなか強くて倒せないねよっていう方は、まあ、プチカードに行ってみてはいかがでしょうか。ただしコインからカードに変えることはできないので、まあ、カードとかねメダルを持ってる方はね、変えていってみてください。さらにねメリットとして戦歴、これね戦歴に乗るので、はい、しっかり乗ってるね。プチ S ジェネラル、プチスライダーク、プチギュメ、プチゲルニック、まだこれの、ね、戦歴を埋めてない方は行ってみてはいかがでしょうか。で、まあ、デメリットとしては、まあ、やっぱりね、まあ、あの高レベル帯のサポを雇える方は、まあ、正直ね、まあ、精髄がねちょっと出やすくなってたんだよね。さっきね言ったらね、他のキャラで言ってたら、なのでちょっと精髄出るとちょっとがっかりだよって思う方はちょっと波行った方がいいと思う。うん、無理してプチカード行くよりは波行った方がいいと思う。ただしこの4種以外の、まあそれ前のカードだったら、まあ、行ってもいいとは思うんだけどね。ただそこまで行ったら波も普通に倒せるでしょうね。波行った方がいいと思う。うん、ってことで本日もご視聴ありがとうございました。また見てね。バイバイ。